はい、どうも皆さんこんにちは、こしあんです。はい、沈まっちゃっていきます。まあ補正はこんな感じですね。で、今日使うデッキはこれです。まあ今日ね、イニアシャコラボで当ててたんですよ。当ててたんだけど動画で使ったことがない、ほぼほぼない確か。なんでまあ今日はね、このね、新しい駒たちを入れた、デッキで奇境を使っていこうと思います。まあデッキはこんな感じですね。まあホーリーとかデバフとか、まあいつものね、吸収罠ベルグレーデで、エンテガバイセと、まあこんな感じでやっていこうと思います。ってことで今回も楽しんでオセロニアやっていきましょう。いきます。はい、対戦よろしくお願いします。神ターンと、神ターンには有利に出れるんじゃないんですか、このデッキ。多分多分ですよ、多分。とりあえずレニアド打って成り打ちかな、これは。まあお相手にもよりますけどね。はいはいはい、プティを引いてると、どう来るんでしょう。悩んでますね。手駒が事故ってるんでしょうか。どっちなんだい。まだ奥どこじゃないでしょう。よしよし、ロックはあり。とりあえず吸収して奇境姫、奇境姫じゃない、奇境を置いてからの動きを見ていきましょうね。トゥールラ欲しい。言うてね、ロックがあるんで僕には。このロック大事本当に。まあただね、プティ下があるかもしれないんでちょっと怖いんですけどね。まあ基本プティは釣れるんじゃないんでしょうか。おお、強アズリエルか。いや、ウンディーネって、うん、まあとりあえず召喚、召喚位置は、うん、普通絶妙な位置に出ましたね、これまた。これ相手のキャラゴマ、相手のキャラゴマ、おお、ブラダマンテと。まだ体力にはね、余裕があるんで、まあここは一旦コンボつなげますか、ホーリーで。大事大事、このホーリー大事。さあ、相手で、相手が角に来るか、中に入ってくるか。うわー、ミューズだ、強いってだからじゃあ僕にもトゥールくれ。きたー、ウレピー、これ最高ですね。とりあえずこっち打って、はいはいはい。やっぱホーリーって駒は強いですね、無難に強いダメだって。いや、相手も S5 打ってきますね。そして火力がおかしいですね。まあとりあえず釣っときますか。はい、プティ、カモンプティ、はい、来たー。まあ、こういうことなんですよ。あー、でもワンチャンルキアだから無視してくるかもしれないな。来なかったわ。ねえ、あとはまあ1万1000なんて耐えれるんで、ここにバイセ置いて、さすがに3枚返し1万飛ばないでしょう。今日モーセですからね。で、まあまあまあ、オッケーオッケー。危ねえ、S ゴマ連打されすぎ。さすが神タンだな。これプティ釣ってなかったら終わってましたよ。まあでもやっぱホーリーが強かったということでね。はーい、対戦ありがとうございました。はーい、対戦よろしくお願いします。ラニという感じでね、エンラン、うん、リューパッポソー、リューパッポソーですね。そしてえぐい、やばい、オーラ引かれちゃってる。ふう、楽しい。まあ言うてもですよ。いや、どうしようかな、これ X に攻めようかな、攻めてない X に、ちょっと X 行こう。
いや、場所悪っ。場所は悪っ。まあ、アラジンなんでね、発動しないんで。ここからだぞ。いや、まだ大丈夫。まだアラジンは大丈夫。お、スティーリア、ナイスですね。まあ、とりあえずバイス置いておきますか。OKOK。ナイス場所。で、次、スティーリア打って、って感じですかね。いや、角かなですよね。ちょっと、ちょい。強っ。まあ、こっちか。消しましょう。で、次、トゥールラ打って、バイセ。狙うわ、バイセ。当ててくるのが正解だと思うんですけど、相手は。当ててくんな。ナイスー。俺、ナイス。この当ててこないの最高じゃないですか。じゃあ、僕はもうトゥールラ打ちますよ。いや、このムーブ最強だな。言うてスティールのね、デバフも効いてますし。で、どこに出るの？うん。ちょうど相手のコンボに繋がらないところに出てきましたね。優秀すぎかい。はいはい、オッケーオッケー。で、まあ1万7000なんて絶対耐えられるんで、こっち打って、S ゴマの暴力。で、スティリアの毒も入ると。で、あとはロックされても何にしてもバイスが出て、アボンという感じですね。いい感じに X が刺さったんじゃないんでしょうか。どこに打ってもほぼコンボ。ほー、アズリエル。懐かしい。やっぱね、スティリアのね、この 20% デバフもね、地味に効くんでね、いいですね。はい、ナイス。2800も出るのかも、これで。はい、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。はい、アポロン来ましたね。アポロン28、普通のアポロンかなっていうことでやっていきましょう。初手からベルグレイで引けてるのはありですよ。相手が罠じゃなければ。だ、罠やめいって。これレニアドです。僕はレニアド読みします。レニアド。何が誰が何と言おうとレニアドです、これは。ま、ワラポロンじゃん。ワラポロンじゃん。ダメだって、こんな駒入れちゃ。あのね、もう来月からできないんですよ。ダメだって、こんな駒に頼っちゃ。そういうデッキに頼っちゃダメだよ。まあまあ、やっていきましょう。そう、愚痴になっちゃいますからね。ダメ。1、さっきから悪すぎ。ダメだよ。この虫たちの位置の悪さは半端ないって。で、まあ、罠でしょう。いや、でも罠か。こんな HP いかないだろ、罠ポロンで。なんでそんな HP いくの？あれか、英語まだけ。あれか、英語まだけ。S にして、あ、違う、罠にして、それ以外みんなあの S ゴマとか神ゴマっていう感じですかね。そうじゃないと説明つかんでしょ。ただ強すぎるんですけどね、それでも。僕からしたら。いや、基本罠で攻めていくデッキですからね、これ。あ、やっぱそうか。じゃあやられる前になりますか。B ゴマ入ってその体力いくのか。どうやったらそんな体力いくんだ。びっくりだな。え、どうするんだろうこれ。ちょっと編成が見てみたいですね、これ。ちょっと気になる。すごく編成が気になるんですけど、僕。痛すぎ。まあ、こんなもん、ちょっとね、ビブサニアさんには退場してもらって。いや、神かーい。
でもね、絶対アポロ入ってるんで、アポロじゃねえや、アレス入ってるんで、どこかにアレスは来ます。それだけはわかる。ただね、多分ね、 S ゴマにビナマ入ってるんじゃないかなって思うんですよね、僕的に。なんでもう、あの、次罠じゃなかったらですよね。いや、もうつなげよう。いや、それ返し罠かーい。いや、それ返しなのかい。飛ばせんな、まだ。あ、まあ飛ばせないけど、まあアレス出させないっていうので、これでいいんじゃないですか、もう。アレス出させません。アポロンも出させない。これでいけるっしょ、最後エンディガで。よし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 。まあ多分アレス、ウィブサニア、ヴィーナスでアポロン、それでいけるのかな。28,000、ちょっとわかんないな。はい、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。ぬらりひょんと。はい、いや強、まあ強いけどっていう感じですよね。はい、まあね、とりあえずまあこれから打ってね、やっていきましょう。まあね、桔梗はあれですね、まあ、出る位置、虫の出る位置で、そうですけど、それで全てが変わるって感じですね。バイス世界は出せるもんねえよ。集中しちゃおう。出る位置だってだから。これひっくり返した後だよな。33% をここまでことごとく外すか。終わった。強すぎ。いやー、まあロックかな。いや、ロックしても X に来られたら終わるんだよな。まあなんて言いますかね、トゥールラゲーっていうところがありますよね、今のオセロニアって。ホーリーが強すぎるんで。うん、マジでホーリー強いと思うんですよ。こうやってるんですよね、この環境。ホーリーマジで。もう本当に終わってはいないけど、ひどい環境だとは思うんですよね。運営さん、ちょっとホーリーのこと考えないとダメだと思う。慎重に増やすんだったら、これからマジでターン伸びるわけじゃないですからね、これ。スティリアかな。まあターン伸ばすって言うんだったらありなのかな。わかんないな。まあさすがにね、こんなもんね、取らないといけないんで。さあ、こっから。こっから大事ですよ。いやー、トゥールラ欲しいって、僕にも。僕にもトゥールラくれ。トゥールラー、守護者か。あ、やべ、ミスったな、こっちじゃ。あー、やっちまった。こんな X 来るだけやん。まあ、いっか。しょうがない。あ、ベルグレーデンだったらいいな。そんなコンボ強くないぞ。とりあえずこっち行って。邪魔されるのは不愉快だ。まあ、痛いんですけどね、こう4枚返しされたら。まあこっちでいいんじゃないでしょうか。うわ、強。いや、ヴィーナスを打てんて。うー、ホーリーだな、ここは。回収されない。そうだ、カットされてるから回収されないんだ。やばい。この中に入ってくる駒がえげつない駒じゃなければいける。
しよしよし、どうなんだろう、7000。いや、エンデガだったら飛ばされんのか。そんなに急がなくてもいいのに。やーべー、あなたは導きましょう。まあ、ですよね。さあ、4000耐えれるか。無理だよな、多分デガなんだよな。てかデガじゃなくても飛ばす。さあ飛ばせるのか。さあ行きましょう。行きまーす。いや、おい、ラサスお前先般かますなって。ラサスお前先般だろそれ。なんでだよ、今来なくていいじゃん、バイセで勝ってたのに。ひどいよ。やられましたね。しょうがない。はーい、大佐ありがとうございました。はーい、大佐よろしくお願いします。あー、メルベだ。しかもこれ YouTuber の人じゃん。まあ、唯一の負け筋を引いてくるあたり、僕はちょっと持ってるなっていう感じがしますよね、さっきの試合。いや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 、ラサスって、そこの最後ラサスって。はい、まあね、安定と安心のレニアド様でいきましょう。まあメルベはね、コンボ封印がありますからね、なんとも言えん。しっかりとね、さあこの3分の1のね、確率を攻めていきましょう。頑張れよ、キキョウ。お前にかかってるからな。引きはいいんだからな。いけ、キキョウ。X に行けるように、出てこい。って感じですね。まあまあまあ、ありっちゃあり。ホーリーイザベラかな。うーわ、出たー、ダメでしょう。それはちょっと、あのね、いくらなんでもそれはひどいですよ。有名アンパンとも仲いい人がそんなことしちゃダメでしょう。まあデッキのね、入れるもんなんでね、人それぞれなんで、まあいいんですけど。はい、6頭。いやー、マジそれはない。そんなに急がなくてもいいのに。いやー、きつい。よかった、マイティか。まあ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 、痛すぎる。まあ、ホーリーが活躍してくれてますね。さあここでまた罠は来ないでほしい。やめてやめて、死んじゃう、僕死んじゃうって。それやられたら罠に連続はダメ。慣れてなんかナイスだな、それはいい。いやー、マフェリがえぐいっすね。ちょっときつい。ちょっとね、マフェリは効いてないっすわ。まあ、トゥーラ、まあ、消されてもいいんでトゥーラ行きましょう、ここはね。何が嫌だって、もうこの状態から下手したら2手飛ばしされちゃうんで、それが嫌なんすよね。オッケーオッケーオッケー、ナイスナイスナイス。あぶねえ、トゥールは返されないのマジでありがたい。そしてバイセが出せる。ラサス、また来たー。いや、来るなって、そんな簡単に。2回も6回ラサス来るなと。さっきの試合からもお前何回来るんや。さっきの試合は先般かますし、まあ、今回はいいでしょう、まだ。うん、もうワンロック来てもね。はい、オッケー、勝ち。危ねえ、怖すぎる。やっぱマフェリって、サブマフェリって最強ですね、本当に。サブウェポン、最強のウェポン。まあただ僕がね、ちょっと1枚上手だった。やっぱホーリー強い。はーい、対戦ありがとうございました。はい、対戦終わりました。まあ機器を使っていきましたけどね、まあやっぱりね、出てくる位置、虫のね、
あの虫の出てくる位置が重要ですね。うん、返されない位置に出てくれば結構ポンポンね、コンボつなげられますし。うん。まあ、あとはトゥールラが強いですね。やっぱ最近マジでトゥールラが強い。本当にこのコマ最強ですね。てか、ホーリーが強いのか。エフゴマのホーリーも軒並み強いですし。いやー、トゥールラ持ってるか持ってないかで、ちょっと今のオセロに楽しさ変わるんじゃないでしょうか。まあね。持ってない人はね、今月、あとちょっとでね、超ゴマパレード始まるんで、まあ、新ゴマも発表されますし、トゥールラもね、どっかでピックアップされると思うので、ぜひ引いてください。このコマはいいですよ。本当に。ってことで、まあ、今回はね、このぐらいで終わりにしたいと思います。よかったと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それでは、さよなら。